こんにちは。伝統工芸士の小岩龍馬です。長野県上田市の伝統織物、上田紬の作りとします。今日はですね、上田紬ご利用し企画、一押し一品のコーナーです。この企画はですね、まあ、僕が作り手として作っている上田紬の、作品をね、紹介させていただくっていうね、まさにご利用し企画なんですけれども、で今日ご紹介させていただく商品はですね、まあ、これからね、だんだん蒸し暑くなってきましたよね。そんな時のマストアイテムとなるのがこちら、扇子です。はい、上田紬のね、扇子をね、今日ご紹介させていただきたいと思います。扇子でね、涼を取る、これまさにね、日本のね、夏っていう感じですよね。着物や浴衣にもね、やっぱ扇子っていうのはやっぱりとてもね、絵になりますしね。で、上田紬をね、こちら扇子があるんですよ。で、こちらのね、扇のところ、ここをね、上田紬の生地を使った扇子なんです。はい、今日はこちらをご紹介させていただきたいと思います。で、まあ扇子のね、長さは約21センチ21.5センチ、まあ一般的な扇子の、大きさですね。で、このね、骨の部分見ていただくと、ほら、こちらにね、ぼやけちゃったな、こちらに六文銭と下に上田紬とね、内入れがしてあります。まあ、これ上田紬のね、扇子ですよっていうね、まあ証ですね、で書いてあります。はい、でこれは黄色の扇子、黄色の2色を使ったぼかしのね、柄ですね。下がちょっと淡い感じで、で上がちょっと、濃い黄色で、まずこちらの色合いです。はい、で黄色もう1種類ありまして、こちらがね、こういう感じのね、ちょっとこういう風に半分になってる半月型といいますかね、こういう柄もあります。ちょっとお月様みたいですよね、この扇子。で、黄色はこの2種類があります。真ん中のこのね、なってるのと半分になってる。はい、でその他に無地の扇子、こちらちょっとね、濃いピンク色ですね、の無地ですとか、涼しげな青、そしてこちらが緑の扇子。これ青と緑比べると、あ、わかるかな、青はこんな感じで、緑はこういう感じのね。で、柄物の扇子ですけれども、まずこちら、こちらがね、格子柄ですね。上田紬の伝統的な島格子の格子柄で、紺色を基調にして、まあ、白のね、格子が入ってるっていう、男性が持ってもいいですよね。はい、まずこちら。で、続きまして、こちらのね、赤系と黒系と、まあ、きなり系のね、3色の、まあ、チェック柄といいますかね、のです。これもちょっとおしゃれな感じでね、いいですよね。で、最後これが、ちょっとね、水色系のね、で黄色とピンクが入った、まあ、こちらもちょっと涼しげな細かい、格子柄のセンス、これが柄物のセンスですね。で、以上ご紹介しましたセンスですけれども、お値段、こちらはね、全部一律で税込み5300円になります。じゃあ続きまして、ちょっとね、グレードの高いセンスをご紹介させていただきたいと思います。それがこちら、じゃん、赤備えですね、のセンス。これね、まあ、上田紬っていうのはね、真田家が始めた、真田織が始まりっていうふうに言われてますんで、真田家とね、とてもゆかりがある織物なんですね。で、真田家といえば真田の赤備えっていうほどね、まあ戦国時代にね、赤で統一して武具とかね、それで、まあ、徳川軍とか、まあ、勇猛なね、武士たちと戦ったっていうことで、真田の赤備えってとても有名なんですけれども、その真田の赤備えをモチーフにしたこの扇子、真紅のね、赤です。そして骨の部分は、黒をね、用いて赤が引き立つようにしてあります。これもね、とても人気な扇子です。で、こちらもね、骨の部分にこちら赤でね、六文銭と上田紬っていうふうに書いてあります。で、こちらにはなんと扇子絵もね、別売りで販売してます。同じ赤備えのね。はい、ですんでね、まあこれセットでね、こうやってやっていただくと、こういうふうに扇子がぴったり収まりますんでね、まあ、よかったらこの扇子絵もね、一緒にお持ちいただければというふうに思います。で、この赤備えの扇子ですけれども、こちらがお値段なんと税込みで5900円です。で、こちらの扇子絵、こちらはお値段は税込みで2850円になります。そして最後、3つ目ですけれども、こちらがね、今年作った新作のね、扇子です。
何かって言いますと、リンゴ染めの扇子なんです。でこれね、3種類あります。まずこちらがね、無地のね黄色の扇子、まあリンゴ染めですね。この生地の部分がリンゴ染めなんです。でもう一個、こちらがちょっとベージュっぽいね、落ち着いた色合いで、で見ていただくとこのね、ところどころにね花織が あしらってあるんですよ。こことか、これはここですかね、とかね、見ていただくと、ほらこういうところにね、随所随所に花織をあしらった、あしらってあるセンスです。で全体の色合いはベージュ系のね、ちょっと落ち着いた感じの色合いです。で最後3つ目ですけども、こちらも無地ですね。無地のちょっと落ち着いた色合いの、まあ、ベージュ系の無地です。はい、その3つをねリンゴ染めで作りました。こちらが先ほどご紹介しました花織、無地で、さらに最初にご紹介した黄色、これ比べると分かりますよね。ほらちょっとずつ色が違いますよね。黄色の無地で、真ん中のこちらが花織、花織ね、で奥が無地っていう感じで、まあ同じ無地でもね、ちょっとほら比べるとね違いますよね。こっちは割と黄色みが強い黄色 でこっちはちょっとベージュっぽい、まあ、黄色というか色合いですね。はい、この3種類を、リンゴ染めのね扇子として今年からリリースしました。でこれ扇子のね骨の部分がね、ちょっとねシックな感じのね落ち着いた色合いになってますんで、まあこのリンゴ染めに合わせた色合いになってますんでね、まあこういうちょっと一般的な扇子の色とは、骨とはちょっとまた色合いがちょっと落ち着いてるって感じでね、大人な感じのね、センスって形になります。でもちろんこちらの骨の部分に上田摘のね六文銭と上田摘と書いてあります。はい、でこのねリンゴ染めのセンスにもね合わせてリンゴ染めのねセンス料も、ね、作りました。ですんでね、リンゴ染めのセンスに合わせてね、リンゴ染めのセンス料もねお買い上げいただくと、こうやってねリンゴリンゴでね、はい、入りますんで、こんな感じで。でリンゴ染めのセンスですけれども、まあこれはちょっと一番ハイグレードで、6600円、税込みで6600円になります。はい、でこちらのリンゴ染めのセンス入れが3850円になります。税込みです。はい、以上ね3種類のねセンスをねそれぞれご紹介させていただきました。どれもね本当にまあ上田摘のね特徴がつかまれていて、まあ用途に合わせて、お好みに合わせてね、お選びいただければ嬉しいです。個人的にはね、こちらのリンゴ染めのセンスは一押しです。伝統工芸資料も一押しのリンゴ染めのセンス、まあ、これは本当に信州ならではですからね、リンゴ染めのセンスっていうのは。はい、ですからね、ぜひねこの夏は、上田摘のセンスでね、夏をね、この夏の暑さをね乗り切っていただければ嬉しいです。それともう一つ、このね骨部分にね六文銭と、上田摘のね内入れがしてあるんですけども、反対部分は特に何もないんですよ。でこれ例えばセンスってまあめでたいものですから、贈り物としてもねとてもね喜ばれるんですけれども、その時にこのね骨の部分に例えばね何かをね内入れっていうのもできます。まあ別途料金はかかってしまいますけれども、内入れもできますんでね、例えばまあ打ち祝いとか、まあ何かそういうねおめでたいねお祝いの時に、まあ、贈り物として贈るとか、企業の、周年記念とかね、まあ、そういった形でここに企業名を入れたりとするとか、まあ、いろいろ、あると思うんですけども、まあ、ここに内入れすることによって、それこそ本当にオンリーワンのね、扇子になりますからね。使うんじゃなくて、例えば飾ってね、こうやって置いておくっていう用途もありますから。やっぱり外国の方にもね、人気ですからね。まあ、これからねインバウンドの、ね、方も増えていくと思いますからね、そういった方に向けてのね、まあ、贈り物としてもいいかもしれません。ということでね、この今ご紹介しましたセンスシリーズは、工房とねうちのオンラインストアにね販売しておりますんで、よろしかったらぜひチェックしてみてください。オンラインストアの、リンクは概要欄に貼っておきます。ということで今回の動画は上田摘ご利用し企画一押し一品ということで、今回はね、これからの季節にね、必需品、マストアイテムの上田摘の扇子をね、ご紹介させていただきました。以上、伝統工芸士の小岩龍馬でした。ご視聴いただきありがとうございました。このチャンネルでは、
染色の工程、着物の豆知識、着物業界の裏側など作り手目線で着物に関するお役立ち情報を発信しています。よろしければチャンネル登録お願いします。